黒セイタカ高ギは、千鳥木、聖高尻か聖高ギ属に分類される鳥類。種小名のバイゼランディアへは、ニュージーランドのノイ。ニュージーランド固有種主に南東に周年生息し、ワイタキ渓谷でのみ繁殖する。冬季になると、越冬のため北島へ北上する個体もいる。全長37から40センチメートル。体重0.2キログラム。全身は、黒い羽毛で覆われる。 くちばしの木部や喉は灰色の羽毛で覆われる。黄彩は赤い。くちばしの色彩は黒い。光子の色彩はピンク色。幼鳥は頭部や頸部、胸部が白い羽毛で覆われる。メスよりもオスの方が後足が長い。繁殖期にはくちばしの木部や喉が黒くなる。河川や沼、湿原などに生息する。植生は動物食で昆虫。 甲殻類、軟体動物、ミミズ、魚類などを食べる。渓谷の水辺にくぼみを掘り、旧翌1月に1回に3から6個の卵を産む。私有交代で放卵し、放卵期間は24から26日。ヒナは、孵化してから41から55日で飛翔できるようになり育つ。開発による生息地の破壊、人為的に移入された動物による捕食。 植物による植生の変化などにより生息数は激減している。移入された動物を捕食する在来する天敵の生息数増加、生息数減少により、同所的に分布する生高しぎとの交雑による遺伝子汚染も生息数減少の原因として挙げられる。19世紀まではニュージーランド広域に分布及び繁殖していたが、ワイタキ渓谷上流域周辺を除いて、 繁殖地は壊滅している。飼育か繁殖、卵を採集し人口を孵化させる、繁殖地の策による、包囲、外敵の駆除などの対策が行われている。1950年代における、生息数は1000羽以上、1960年代における、生息数は100羽以下、1999年における、生息数は40羽と推定されている。ありがとうございます。